こんにちは、 A ちゃんスポーツ A ちゃんです。そして中学2年生70キロ級大宮かりんです。中学3年生の48キロ級の長野梨沙子です。中学2年生の40キロ級大野ゆかです。中学2年の70キロ超級山口レアです。ではちょっと女子バージョンの柔道部あるある聞いていきたいと思います。じゃあどうぞ。寝技で上になった時に体力回復しようとして技出しながら実はあんまり返そうとしてない。試合前に相手の帯の位置と髪の毛の長さで強いかどうかをちょっと勝手に判断しちゃう。それ当たったことあります？ あります。何割ぐらい？5割。半々だね。半分。はい、あるある。ランドリの次の次お願いしますって言われても、うん、覚えれない。まあ、分かる。誰か言ったなと思う。女子で髪の毛長いやつには絶対負けたくない。お。でも単純強豪校って短いんじゃないの？なんかめっちゃ偏見ある。だってみんなわざとお揃いにしてるんでしょ？え、みんな同じ病院ではないよね。さすがに違う。男子柔道部に思うこと。あ、そうですね。男子柔道部に思うこと、あるあるじゃないけど、女子柔道部あるあるでもいいし、男子柔道部に思うこと。練習が短い。あ、男子がね。男子は2時間ぐらい。女子は何時間ぐらい？2時間半とか。あ、ちょっとこっちのが長い。筋力トレーニングしてなさそうなのに力バカ強いのやめてほしい。男子。男の子やね、さすが。で、いつも女子柔道部やるときに思う。思うこと。とかなんかあるあるじゃないですか。男子より怖い。なんかまず言ってましたもんね、締めに来る率が高いって。男子だって寝技で締め来ないの。で、来る手にでいないからさ、はい、危ない時あるよ。どっちの寝技は怖いですね、女子か男子か。うん、まあ、だけど男子の方が怖いから。そっちは怖いですね。怪我するもん、たまに。肉離れするもん。男子柔道部は坊主なのでなんか誰が誰か分かんなくなる。これだけど自分らもだよ、後ろ姿もう分かれへん。ね、とりあえず声でけ。あ、一緒、ね、お互い言っとるね。なんか女子柔道部に一個あるある。女子柔道部あるある、なんかあれば、で男子が練習やってるのに、トレーニング中にむちゃくちゃ叫びがちです。向こうは向こうで、女子声でかいという感じです。勝手な質問なんですけど、筋トレちょっと嫌だとかっていうのはない？なんか太くなっちゃうとか。ないです。ない？ラントレの方が苦手。あ、じゃあ苦手な練習とか嫌な練習を聞いていきますか。苦手な、できればやりたい。苦手は嫌な練習、できればやりたくない。ランドリー。ランドリー。ラントレ。ラントレ。僕もラントレ。一本取り。あ、一本取るまで終わらないってね。ラントレ。ラントレ。ラントレ人気ないです。でも大事なんだよね。減量あるある聞いてます。減量あるある。全然関係ない。する子だけで聞く？そうそう。じゃあ減量あるある。する？はい。服がもう減量だ。でもこの暑い時期にマスク着ないですね。さすがに。増量の子とか体重増えない子がめっちゃ食べたのに太らないって言ってくるのうざいです。女子がよく言うやつだ。ただなんか周りで美味しいもの食べてるの店に行きたいとかない？あー、そこまではないんですけど、なんかめっちゃ食べたんだけどみたいなボソって言われるのが。あ、じゃあ俺今度ちょっと減量中の子集めてちょっと前でマクドナルド食べて。誰か知らない。減量あるある。携帯とかで、うん、いろんなお菓子とか見て、うん、あ、美味しそうだなって言いながら ASMR とか見ながら、自分も食べてることを想像して、耐えれる？なんかお腹満腹になっちゃっただけなります。すごい、想像でお腹満腹なんじゃん。咀嚼はじゃちょっと教えてもらいましょう。減量法、あ、僕？僕はまあまあビールをやめれば。一緒に減量したらどうですか？じゃあ宣言します、減量します。今日はありがとうございました。またね。手振ってみんな。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。またね。